間近に入れますけど、クマちゃん大好きで、結構ね、こしゃぶの木登ってるんですよ。うん、でさらに、天ぷらにして、中村さん食べられたことがあります。いや、天ぷら大好きで、美味しいです、毎年食べます、こしゃぶの。すごい、この、こしゃぶの木自体は成長早いので、うん、なんかね、いっぱい無償って言って赤ちゃんの木が入るんです。でも、あっという間にこう、高くなって、うちの庭でも気がつくと、お昼が取れたのに。美味しいですね。癖がなくって、サクサクに上がる。
すごい。あ、これは危ない。出るわね、国からね、小屋一個作るのにもう億とかかりますからね。ですよね、あの機材をね、上げないかんからね。ここ100年前に、本当はこちらの木だったんですけどね、うん、横割りに行ってすごいなと思ったんで、これないのでここ吸ったんです。これが2年前の木だったんですけど、これが2年前の木だったんですけど、これが2年前の木だったんですけど、熊はこれですからね、引っ掛けて登る、熊は木登りがものすごく上手、降りるのは下手です。ずっと落ちる、こうやって下向いて猿みたいに降りれない、で大きい木だと上の方で、
わっ、すごい。